はい、速稼塾の久保です。何かと騒がしい菅総理大臣周辺ですけども、なんか先日テレビのインタビューに答えたらしいですよね。大抵こういうインタビューってのは、なんかその菅総理とか政権に忖度したようなインタビュアーさんが出てくるようなものなんですけども、今回は結構ね、切り込んでくださった女性の方が本当に気持ちが良かったなというところでございます。まあ失笑も交えながら、インタビューは滞りなく17、8分を終わったんですけども、今回ね、この映像をバックに流しながら私なりのツッコミを入れながらね、ちょっとお付き合いいただきたいと思います。場合によっては30分ぐらいの動画になるかもしれませんけども、皆さんもね、一緒に画面の前でですね、もしくはスマホの前で突っ込んでやってください。それでは再生しますね。これは十分な対策だったでしょうか。私自身ですね、承認の際、そして今日至るまで、国民の命と、暮らしを守る、そして、雇用を確保して、事業を継続させると、それが最大の責任である、こうしたことを申し上げてきています。これはですね、インタビュアーの方が、感染者ですとかね、全国の死者の方をこう出してくださって、菅総理はきちんと責任を全うしたと言えますかというふうな、ね、趣旨の質問をしたところですね。菅総理は、雇用の維持をする、どうしても会社を潰さないとかね、国民の生命を守っていくんだってことを言われましたけども、果たして国民の生命は守られたんでしょうか。私に言わせればね、菅総理の、失策といいますかね、遅々とした政策のせいで、それから財政出動のあまりにもしょぼさでですね、死ななくてもいい命が死んでしまったんではないかなと思うばかりです。特に先日 NHK でも特集されてましたけども、それだけではないんですけどもね、ここ数ヶ月、そうですね、7月、8月、9月、10月の女性の死亡率っていうんですか、自殺率を考えると、これはかなり深刻だなと思うんですよ。特に10代から40代の本当にね、前途ある若い女性がね、食うに困ってなのか生活苦なのか、ちょっと詳しいことまでは分かりませんけども、かなりお亡くなりになっているという、そういうふうなデータが上がってまいりました。ただでさえね、今少子高齢化の時代に女性の生命っていうのは貴重ですし、それから女性の悲しみとかにね、耳を傾けられないこの現政権といいますか、この世の中の風潮ですとか、こういったものは、私自身も込みでね、大いに責任があるなと思うんですよ。次世代というものがよく語られますけども、今まだね、投票権も持っていない、10代に満たない、少年少女、それから10代これから前途洋々たる若者がですね、こういうふうな未来に突っ込まざるを得ないというところでね、なんかこう非常にじくじたるものがあるなと思うんですよ。どちらにしても菅総理最大の責務であると申し上げてきたのはいいんですけども、その責務全く果たせてないんではないですかね。それから事業者さん、店舗の経営者さん、非常にね、苦しいですよ。ただでさえうまくいってない、苦しい状況の中に消費税が上げられて、で消費税の上に、追い打ちをかけるように今回のコロナショック、そして十分な手厚い保護もないまま要請ばかり出てね、時短営業とかね、ひどい話だと思いますよ。雇用調整助成金にもやっぱり限界がありますし、それから持続化給付金も1回ポッキリの100万とか200万ではね、とてもではないけども一息つくだけだと思うんですよ。菅総理はどうしてもね、この辺りの経営者感覚といいますか、国民目線というものがちょっとお分かりでないかなと思います。そして今回のね、 GoTo なんとかキャンペーンが中止であるってことを断行しながら、その日の夜に、会食に行ってね、ワッハワッハとね、有名人とどんちゃん騒ぎをしている。私はね、王選手のことも見直し、なんですかね、見損ないましたよ。杉良太郎さんも見損ないました。美濃もんたさんもそうですよ。政権にね、小気味の良い、朝から生テレビ、朝ズバですか、あの辺で、随分ね、官邸の方に切り込んでくださったのかなと、権力者にものすごく物を申す発言をしてくださったのかなと思いますけども、結局は、こういうふうなね、宴会の場に顔を出しているということで、何だったのかなと思っちゃいますよね。ちゃんとマスクをこうやって外しながら食べたんですかね、こうやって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 ですよ。やってないと思うんですよ。続きを見てみましょうか。その中で、その数字でありますけども、いろんな考え方があろうかと思いますけども、ご批判についてはそこは真摯に受け止めながら、できることは全てやる。真摯に受け止めて、できることは全てやる。できること全くやってないですよ。財政出動と消費税の凍結でしょ。少なくともこの2点やれば GoTo なんとかキャンペーンなんて必要ないわけですよ。あんな風にね、人をわざわざ動かして、人を危険にさらして、不安にさらして、それからビビたるものじゃないですか。あれ、従業員さんに十分還元されてますかね。それから医療関係者の方とか介護事業者の方ね、
非常に見捨てられているような気が私はしてならないですよ。続きを見てまいりましょうか。まあ、そういう思いで今日まで取り組んできています。不十分だった点はどういう点でしょうか。ここですね。いろんなことを考えられると思いますけど。考えてないだろ。まあ、いずれにしろこれ初めてのことでありましたので。出ました。まあ、試行錯誤もしながらですね、まあ、取り組んできている。初めてのことですからねっていうのでね、言い訳になるかと思ったら大間違いで、よくね国会の答弁でも質問があるんですよ。仮にこういう事態が起きたらどうしますっていうような質問をたくさんするんですけども、家庭の問題に答えるのは適当ではないと思いますっていうふうなね。だから全然仮説思考っていうのがないんですよ。仮にこうなったらっていうふうに考えて先手先手を打って、そのために臨機応変に対応しておく策を考えておくのがこういった権力者の仕事だと思うんですよ、ね、感染症が流行ったらどうしよう、そしたら病院の規模を縮小しといたら危ないから、病院は普段コストがかかるけども、でも病床が空いてるっていうのはある意味ね、受け皿ができてるんでいいことなんだ。そして医療従事者の方は普段ね、もうちょっと勤務に余裕を持っていただいて、緊急時にはどうしてもね休めない時が出てくるんだから、普段は楽をしていただこうっていう、そういうふうな気持ちで病院運営をやってれば、病院運営をね効率化とかあんまり考えないと思うんですよ。病院とか警察とかそれから自衛隊っていうのは効率を求めるところではないんですよ。消防もそうですけどね。そんなところに効率を求めてしまったら、じゃあ普段は事件事故火事がないから規模を縮小しましょうみたいな考え方になるわけですよ。そしたら有事の際には手も足も出なくなります。だから何もない時に備えておかなくてはならないんですよ。何もない時に備えてからこそ有事の際にそれが発揮できるわけですよね。そして何もない時に備えていて、ずっと何もなければ一番いいことじゃないですか。だからねこれはね試行錯誤って言いますけども、今試行錯誤したんじゃダメなんですよ。何かが起こることを想定して、仮にどうするってことをいつも考えてね、家庭の問題にやっぱり問いかけないといけない、自分で答えを出しておかないといけない、それが試行錯誤だと思うんですけどね。続き見てみましょう。まずそういうことだと思います。そもそも2月の初めからですか、このコロナになってからだいぶ反省して効率的な対応ができるようにこれになってきてますので、はい、効率的な対応ができるようになってきて、なんでね2月からずっとやってきて効率な対応ができているのに、ここに来てねこんなやばい事態になってるんですか。効率的な対応ができてるんでしょうか本当に。いや効率的な対応ができてるのは国民とかね、現場のスタッフさんとかソーシャルワーカーの方だけですよ。現場のエッセンシャルワーカーの方だけすごく効率的ですよ。でも官邸は相変わらずのんびりとふにゃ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 してるわけですよ。なんですかあの答弁は。はっきり言ってね、やってもしょうがないです。これはやってもしょうがないし、国会を休場にするべきではないです。もうどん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 延長して、もっともっと語り合ってね、結論をいくらでも出していかないといけない。もう全然ね、ちんぷんかんぷんで、とんちんしゃんだと思いますよ。続きを見てみましょう。例えば、薬、デムデシビル、この治療というのは非常に効いているという、まあ、いろんな報告を受けています。そうしたこと、さらには、今はやはり飲食、ここがしっかり対応する必要がある。こういうことを明快にですね、その下院の先生方から提案をいただける、まあ、そういうことになってきています。はい、不十分な点はどこでしたかって聞かれてるのに、下院委員の先生から提案をいただけることになっている。ちんぷんはんくんでちぐはぐですよね。しかも下院委員の方から提案をいただける、これで十分だと思ってるんでしょうか。やっぱね、総理が号令をボーンと出してね、国民は絶対に一人も困らせない、飢えさせない、店は一店も潰さない、これをね、もう常に常に表現していってですね、国民をまず安心させていくこと、これが第一課題だと思うんですよ。で、のらりくらりとね、なんか誰かの書いた文章を読んで眠たそうな顔をさらしていればいいってもんではないんですよ。全然このね、仕事になってないかなと思いますよね。で、菅総理はね、自分でも判断しなくてはならないと思います。専門家の先生が提言をするけども、待て、それは提言は確かなんだけど俺はこういくみたいなね、そういうふうな強い意志を見せていかないといけない。何でもかんでも専門家の先生が全部ね 100% その通りってわけではないんですよ。で、菅総理は専門家の先生とか国民の声とかいろんなものを総合的に判断して、もうトータルで結論出さないといけないんですよね。でも専門家の先生が言ったからみたいな、これはねある意味言い訳なんですよ。専門家の先生に全部責任を丸投げしているとしか私には思いませんけどね。とにかく菅総理になんかね自分の責任で発信してるっていう、そういうふうな感覚を私は全然、受け取れないかなと思っております。そうしたことに的を絞って、対応することができるようになってきてる、まあ、そういうふうに思います。飲食における対策が重要とした菅総理。ただ、おとといの夜、GoTo トラベル全国一斉停止の発表後に、
二階幹事長ら8人で会食をしたことが判明。食ってる場合じゃないよ。国民には4人以下と呼びかけられている中、はい、まあ、8人ですか、はい、これはその呼びかけている国のリーダーとして、じゃあ国民どうすればいいのっていうふうになりましたけど、まあそれ以前にね、飢えてらっしゃる、3食を1食に減らしている国民の方がまだまだ大勢いらっしゃるわけですよね。その中で自分たちだけね、余裕で会食、まあそれはいいですよ、いいんだけども、でもちょっと控えめにね、芸能人と遊んでる場合ではないと思いますよ。それはね、豪華な飯を食うなとは言いませんけども、こういうねタイミングですっぱ抜かれるような、そんなねドジなことはしないでほしいなと思います。これはね、全然禁じることじゃないんですけども、個人的に腹が立つということですよね。個人的に腹が立つ方がいっぱいですよ、これは。それこそね、国民一律もう5万円とかドーンと支給した後で、10万円とかドーンと支給した後で、その夜に会食行ってください。そしたら誰も怒んないですから。なんで国民にいろんなことを我慢させて、事業者にすごく負担をかけておいて、自分たちは飯食いに行くとかね、これはねないなと思いますね。感情的に許せないですね。理屈ではまあ通らないでもないんですけどもね、これはね個人の自由ですからね。どう思います？じゃあちょっと動画の続きいきましょうか。正直言って、まあ、当初ですね、出席をしてご挨拶を遅くて行きましたから、ご挨拶をさせていただいて失礼としようと思ったんですけども、まあ、結果的にはそこに40分程度ですか、菅総理はこの会食に遅れて行ってね、挨拶したら帰ろうと思ったらしいんですよ。でも帰りにくくって結局40分いたそうなんですよ。いや、そこはね、総理日本で一番ね偉い方なんですから、帰るって言って帰ってくださいよ。それでこそ菅総理は毅然とした態度を国民に見せることができるんですよ。会食終わったけど、私はね挨拶しただけで、足を踏み入れただけですぐに去っていったんだということでね、あ、菅総理さすがだなと思わせるところ。でも引き止められてね、杉田亮太郎さんか大貞治さんがね、まあまあいいじゃないですかみたいなことで、じゃあちょっと一杯もらいましょうかみたいな感じで40分、いて悪いってことはないですけども、いちゃダメでしょね。矛盾の多い私のツッコミですけども、まあ続き見てみましょう。残っていろんな話をするような結果になりまして、そこは大いに反省をしているところであります、反省してるそうなんで、もうねここは あまり追及しないでおきましょう。ただやっぱりね、いろいろな話をするのはそういった芸能人とかではないんですよ。国民といろいろな話をしてくださいね、総理なんですから。総理は国民の声があまりにも遠すぎるんですよ。人づて人づて人づてで聞いてるから分かんないんですよ。国民苦しんでいる人を目の前にして、店舗の経営者さんとかね、時短営業に泣く泣く応じて自分の家族やね従業員をもう本当に苦しませてるというかね、迷惑かけてるなと、この板挟みになっている事業者さんの声に耳を傾けてもらいたいと思いますよ。あとはシングルマザーの方とかでね、パートの仕事が急に飲食店なくなっちゃって、明日から何を食べればいいんだ、子供たちにどこまで我慢させればいいんだ、こういう声を聞いていかないとね。菅総理、じゃあ続きいきましょう。勝負の3週間だったと思うんですけれども、はい、まあ、感染者は増え続けた、何がうまくいかなかったと考えられますか？これは先に答えておきますけども、勝負の3週間と言いながら勝負をしているのは国民なんですよ、ね、でそのまあ、いわゆるね、菅総理はじめ権力者の方は何の勝負もしてないですよ。ちんたらちんたらやってるだけ。だから、先頭に立つものがね、やっぱり上に立つものが、もう仮にでもですよ、一番責任のあるものがね、最もリスクを背負って、あらゆるところに前線に立ってもらわないと。なんかね、結局ね、人の加減隠れてこそこそしてるようにしか見えないですし、もう、本当に厚労大臣もね、あんななよなよとした発言でヘラヘラ笑っていれば、私のね、なんかその、お怒り動画が増えるばっかりでございますんでね、まぁ、ちょっとコメントの方に戻りましょうか。何がうまくいかなかったと考えられるのか、ちょっと菅総理に聞いてみましょうか。勝負の3週間、台無しにしてしまったのが官邸としか言いようがないですからね。まぁ、私どもこれ対応するときに、やはり、専門家、分科会というものからの提言をいただきながら、そこで政府として対応してきています。まあ、その中で今回も言われているのは、やはり飲食、この点とですね、やはり気候がこう寒くなってきたから、そうじゃないかということを専門家の皆さんからは指摘をしていただいています。勝負の3週間だと言われて、あ、我慢しなきゃ頑張らなきゃと思う一方で、GoTo トラベルあると、あ、旅行はまあ対策はするけど行っていいのねと、しかも総理も会食たくさんでしてるっていう、その国民の気持ちとしてのどっちに向かうんだっていうのがものすごく分かりにくいと思うんですが、その国民の心理的なものについてはどういうふうにお考えですか？GoTo トラベルですけど、最初私4月の中頃にこれ判断をしたわけですけども、これについても当時いわゆる専門家の先生方から
話を伺う中で、移動にすることによって感染増えないという提言をいただいてたんです、はい、これね、そのずるいところ、移動自体ではですね、感染広がらないんですよ。でも移動する先に人がいれば、それは感染広がるじゃないですか。しかも感染した地域から感染してない地域への移動っていうのが避けられないわけですよ。だから少なくともね、この GoTo なんとかキャンペーンっていうのだけはやらない方が良かった。で、旅行を禁じるところまで行ってないわけじゃないですか。それは国民の皆さんがね、気をつけてやればいいですよ。でも GoTo なんとかキャンペーンなんてやったら、国を挙げてさあ移動しましょうみたいなことを促進してるみたいですよね。で、移動してもしね、これで感染が広がらないとしたら、じゃあなんで今感染が広がって、そして GoTo トラベルキャンペーンはなんでね、中止したんですか、停止したんですか。それは感染が広がるからでしょう。ここでもう完全に20人も30人も矛盾が起きてるわけですよ。菅総理も存外これね、だらしがないと言いますかね、もう言葉のセンスがなさすぎるなと思うところです。じゃあ戻りましょう。自分が責任ありますから、GoTo トラベルを解消してずっと見てました。8月から9月にかけてはやはり現状的に減少してきてるんですよね。この減少してきてるのは、それはユーザーさんがね、国民がね、ものすごくセンシティブに気をつけたからですよ。でも8月9月は良くても、10月11月を進むに従って移動者の累計は増えていくわけじゃないですか。そしたら2週間遅れ3週間遅れでだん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 この陽性者っていうのはチェックによって増えてくるわけですよね。だから8月9月が瞬間的に落ちたからといってこれで OK ってわけじゃないのは、これは責任ある立場としてよく理解しないといけないと思いますよね。もうちょっと長い目で見ていかないといけない。で、少なくとも GoTo なんとかキャンペーンがあると感染経路がものすごく複雑になるんで、移動はできるだけ抑制する、どちらかというとね。それこそ接触機会を減らすために学校を休校するみたいなことは安倍総理はやったわけじゃないですか。あれはあんまりにも唐突だったけども、でもあれは あの時はね、しょうがなかった部分がある。まずは人との接触を減らすために、まあ、学級閉鎖っていうのが学校閉鎖をして様子を見ていって、必要最小限の動きにして、それこそ8割ぐらいのね、接触を減らす、移動を減らすってことは、あの時点ではものすごくいい対応だったと今では思いますよ。それこそ混乱は起きましたけどもね。でもあれからしばらく経ってね、人の移動を促進するまで行かなくてもよかったんじゃないかなと。少なくとも何もしないが、まあ、最大のやるべきことだったんではないかなと思いますけども、 GoTo なんとかキャンペーンもね、この感染症が収束して V 字回復のためにやればよかったのに、なぜか前倒しして、しかも延長までするわけでしょ。これは利権とかね、なんかの話になってきて、そういうふうに見られてもしょうがないじゃないですか。だからあとは何を言っても言い訳めいたことしか聞こえないし、実際言い訳だったんでしょう。じゃあちょっと戻りましょう。で、今日まで約5000万人の方にご利用いただいてですね、このコロナ感染された方が報告ですと270名、5000人の方が、ね、トータルで GoTo なんとかキャンペーンを使って感染は270人だったっていう報告を菅総理はこれね、鵜呑みにしたんですかね。あまりにもこれね、見通しが甘いのと判断が甘すぎますよね。で、本当に5000人の GoTo なんとかキャンペーンの利用者で270人だとしたら、じゃあ1億人全員がね、みんなキャンペーン、GoTo キャンペーンすればいいんですよ。そしたら感染者は540人ってことでしょ。そういうふうに考えられますかってことなんですよ。だからこの報告が上がってきた時に、お前いい加減なこと言うなよと。5000人が延べで移動して270人ってことはないだろうと。それは恣意的なチェックをしたねと。うん、なんか点検する時期によっても、どこでその感染が広がったかっていうのをこうね、ごまかすことができるわけですよ。だからそういう意味も込めて270人5000万人、これおかしいだろうっていうのは、それは菅総理はね、ちょっとその方向が突っ張れてくださいよと。それ真に受けないでくださいよ。もうしめしめいい数字が出たな、でしまいにはこういう報告が出てきたからということで言い訳できるなってことで使わないってことですよ。菅総理はかねてからね、官房長官時代も何々何と聞いてますというふうにね、言うんですよ。と聞いてますっていうね、このと聞いてますっていうのは、最後には責任を逃れるための本当にね、こう転ばの先の杖になってるわけですよ。ここにね、菅総理の限界と強さが見え隠れするわけですけどね。じゃあちょっとまた動画戻りましょうか。でありますから、そこは言われた通りじゃないかなというふうに思ってます。それと同時に、やはり地方の経済ですよね。ここはやはり当初このGoTo トラベル始まる前というのは、ホテルとか旅館というのは稼働率2割いってなかったんです、うん、飛行機も3割、新幹線に至っては2割、そして地方のまさに経済を支えてるそういう観光業界ですね、バスとかタクシーもありますし、旅館に提供する食材もありますし、またお土産もあります。そうしたことも、まあ、瀕死の状態だったんです、はい、そしてこの GoTo トラベルを政府で考えてスタートしたんです。
これね、 GoTo トラベルキャンペーンが必要だったみたいな言い方してますけども、はっきり言って人の移動を必要最小限にして、飲食店とかね、それから旅行業者さんには一旦休んでいただいて、 JR も必要最小限の稼働にとどめて本数を減らして、もうね、日本中でちょっとね、静かにしようと。で、働いてない、働けてない間の収入は、それは政府が粗利保証するからって形で、どんどんお金を突っ込めばよかったんですよ。こんなね、GoTo なんとかキャンペーンでも、還元されるそのパーセンテージっていうのは、結局低いわけですよ。リスクを冒して、人をあっちこっち動かして、それでいて、もういただける保証っていうのは、スズメの涙。しかも今回の年末年始で、いただけると思ってた、そのスズメの涙すら入ってこないような状況になってね。で、キャンセル料の 50% を保証しますとか言っても全然足りないですよ、こんなもんで。それからその 50% の保証に見えてない、いろんなね、裏方さんの業者さんとか、仕入れ業者さんとか、農家の方とか、本当に、ね、見えてないところの、あまりにもね、裾野が広すぎる、これは。だから全然これではね、経済対策足りないわけですよ。だから全ての人、全ての国民に、じゃあもう、毎日ね、もう毎日じゃないや、毎月毎月、それは10万、15万保証するから。これでもうね、静かに暮らしておきましょう。必要最小限のものだけ買って、あとはね、通販とかいろいろ使いながら、まあ、収束まで頑張ってちょっとこう静かにしようよって形で呼びかけていただいて、で、政府は財政出動。で、国民は必要最小限の動きに留めて、GoTo キャンペーンどころかね、それはもうね、必要最小限の本当動きにして、大事な仕事だけやっておこうみたいな感じでやると、これ一体じゃないですかね。全国民一体。でもね、現実は国民が飢えるまでね、働かせているような、働かしていないような、我慢を強いておいて、要請をしておいて、保証はもう全然しない、スズメの涙で、しかもどんどん打ち切っていく、で、官邸ではね、どんちゃん騒ぎ、これは筋が通んないですよ。だから国民と官邸、もうね、本当日本全部が一体でやるっていう建前なんだったら、やっぱりね、もうなんか財政出動は絶対当たり前、それから税金もここは凍結、政府の財政出動、何こう財政なんていうの、今はね、据え置いてですね、国民が死に絶えないようにすること、そしてあらゆる中小企業、店舗経営者さんが困らずに生き延びて、そして収束した後にまたね、そこから自由競争が始まって、そこからまた風をかけてとか再出発をすればいいんですよ。今だから全てはね、止まった状態なんですよ。だからここで何かを動けとか、仕事をしろとかね、なんか自力で生きていけとか、すごく気の毒な話ですよ。これはね、大地震が起きたり、空襲が、もう戦争で空襲が起きたような状態ですから、もう国民レベルではどうしようもないんですよね。それこそ分科会の尾身会長の話を出すんだったらね、たびたび分科会が言ってますけども、専門家の先生が言ってますけども、これはもう個人ではどうしようもできないレベルに来たんで、それはね、国が守ってあげないと、国民の生命と財産を、というところに来ると思うんですけどね。ちょっとまだね、5分ぐらいしか見てないんですけど、5分も見てないんですけども、もう頭が熱くなってきたんで、もうこれで終わりますね。まだまだ13分ほど動画残ってるんですけども、まだ続きがね、必要なのでしたらまだやりますんで、今回はちょっとこの辺で勘弁してください。もう熱くなってきました。じゃあ、いってらっしゃい。